芥川龍之介。兄貴のような心持ち。菊池寛氏の印象。自分は菊池寛と一緒にいて気詰まりを感じたことは一度もない。と同時に退屈した覚えも皆無である。菊池となら一日ブラブラしていても飽きるようなことはなかろうと思う。もっとも菊池は飽きるかもしれないが、それというのは菊池と一緒にいるといつも兄貴と一緒にいるような心持ちがする。こっちの良いところはもちろん了解してくれるし、よしんば悪いところを出しても同情してくれそうな心持ちがする。また実際過去の記憶に照らしてみてもそうでなかったことは一度もない。ただこの弟たるべき自分が時々向こうの行為にもたれかかってあるまじき勝手な熱を吹くこともあるが、それさえ自分に言わせると兄貴らしい気がすればこそである。この兄貴らしい心持ちはもちろん一部は菊池の学食がしからしめるところにもそういない。彼のカルチュアは多方面で、しかもそれぞれに理解が行き届いている。が菊池が兄貴らしい心持ちを起こさせるのは主として彼の人間の出来上がっている結果だろうと思う。ではその人間とはどんなものだというと、一口に説明することは困難だが、苦労人という語の持っている一切の俗気を洗ってしまえば、まさに菊池は立派な苦労人である。その証拠には自分のごとく平勢好んで悪辣な弁舌を浪する人間でも菊池とある問題を論じ合うと、その議論に勝った時でさえどうもこっちの言い分に空疎なところがあるような気がして一向勝ち映えのある心持ちになれない。ましてこっちが負けた時は物の分かったおじさんに重々ごもっともな意見をされたような甚だ敏然な心持ちになる。いずれにしてもその原因は思想なり感情なりの上で自分よりも菊池の方が余計苦労をしているからだろうと思う。だからもっと卑近な場合にしても実生活上の問題を相談すると誰よりも菊池がこっちの身になっていろいろ考えをまとめてくれる。このこっちの身になるということが我々ことに自分には真似ができない。いや実を言うと自分の問題でもこっちの身になって考えないということをないない自慢にしているような時さえある。現に今日までたびたび自分は自分よりも自分の身になって菊池に自分の問題を考えてもらった。それほど自分に兄貴らしい心持ちを起こさせる人間は今のところ天下に菊池寛のほかは一人もいない。まだ他に書きたい問題もあるが、菊池の芸術に関しては帝国文学の正月号へ短い評論を書くはずだから、ここではその方に譲って書かないことにした。ついでながら菊池が新首長の同人の中では最も良い父でかつ夫たることを付け加えておく。芥川龍之介。兄貴のような心持ち。菊池寛氏の印象。